今日も木曜日、日朝同盟の時間です。ここ3年にわたり、朝鮮半島で動くさまざまな問題、特に政治、経済、社会問題を述べてきました。その中で我々が特別プロジェクトとして2020年1月末に金正恩は死亡したと、これを2020年1年間正恩亡き後は金与正が、立場は全く中堅の立場であるけれども、実質的には北朝鮮の国の指導者として金正恩に代わって、ここ2年に近くやってきたと。これを毎週与正さんを包括して金与正のあらゆる動き発言、それと整合する政治の変化、社会の変化を述べてきたわけです。その整合によって状況証拠というものが出来上がって、 100% 我々が言う金正恩が2020年1月のしかるべき日に死亡している。それで2020年2月以降は金与正体制である。しかし金与正に対する反抗勢力は、軍にももちろん政治にも一般社会にもあるだろうと。特に朝鮮の伝統的、思想というか儒教というか、男尊女卑で女子がトップに立つ、女子が政治に口出すことに対する反発は、他の国に比べればまあ、かなり高いものがあるから、女性がトップに立つということは至難の業であって、非常に難しい。だから時間をかけて与正体制が表になるまでのいわゆる準備がなされてきたわけです。それがどうやら片付いたようにも思える。しかしまだ反対派の火種が完全に一掃されたわけでない。まあしかし諸外国との、交渉の中で首脳会談というものも今ぼちぼち金正恩体制の中で進めてきておるプロジェクトがあるから、まあもちろん中朝の首脳会談、米中の首脳会談、そして南北の首脳会談、場合によっては超ロシアの首脳会談、まあ、これについて誰かが出ていかなければできないわけだから、金正恩がおらないんだから出ていくにも出ていくことはできない。まあよって金正恩のいよいよ総書記の地位に就くという時期が迫ってきておるのではないかということを言ってきました。まあ、その辺について今日も実践実学大学の山口教授にお話をしてもらいます。どうぞ。実践実学大学の山口です。今総裁がずっと流れを言われましたが、その通りでありまして、で最近特に北朝鮮の体制が大きく変化し始めたというのが目で見えてくるようになってきました。これは金与正の独裁体制に向けての再編成が進んできたということなんですね。この大きな金正恩委員長の死亡が公になって、それで与正氏が権力を固める直前まで、まあ、ベールに包まれたままということは予想されます。その中でいろいろ見方があると思いますが、我々はもう中の方で確かになところを掴んでおりますけれども、これはこれとしまして、事の起こりが見えてきたのは
9月末の、まあ、今まで何遍も言ってきておりますけども、キム・ヨジョン氏が北朝鮮の最高権力機関である国務委員会を手中に収めたと、国務委員になったということじゃなくて、国務委員会を手中に収めたということが起こったんです。それで、これは、まあ、最高人民会議の14期5次会議で、こういうことは決まりました。それで、1年間、まだ残ってる役員を、一掃して、それで新しく組み替えたわけですね。これがなんと、キム・ジョンウン国務委員長の側近だった10人の中で7人を粛清したんです。7人を辞めさせて、それで、キム・ヨジョンの側近7人がそこに再編入されたと。これは、人事異動があった時にはそのような分析は、どなたもされておりませんが、ここで、いろいろその後も、調査、実践実学大学の調査機関が調査してきますと、要するに、具体的に言いますと、張永安という、キム・ジョンウンの秘書でもありました党の細胞秘書というのが一人ですね。今度は新しく選ばれたの。それからオウ・スヨンという経済秘書、まあ、経済関係の専門家ということですね。それからキム・ソンナン国際秘書、国際的な、秘書。それからイー・ヨンギルという国務秘書。それからチャン・ソンナムという社会安全層、いずれも、キム・ヨジョンの手足になる人物なんです。この今申し上げた5人は。それで6人目がキム・ヨンチョン、これは党の、通電部長という。これからイー・ソンアンと 外務大臣ですね。これは、結局ジョンウンの側近だったんですが、この2人はジョンウンを裏切ると言ったらちょっとオーバーな表現ですが、ヨジョンの配下になったと、こういうことをはっきりと出しております。それはなぜならヨジョンが台南、韓国担当の事業と、それから台米の事業を総括するのに私たちはそこの下で、働きますという一冊を入れたという話です。それで完全な、ヨジョン体制になったと。それで、もう一人は、途中いた、チェ・リョウエン最高人民会議委員長、これはもう申すまでもありませんが、キム・ヨジョンの、旦那さんのお父さん、シュートですね。これが、はもう安泰、このまま温帯として残っているということなんですね。それで国務委員長を外されたのが、国務委員会を外されたのがチェ・ソンヒ、まあ気候部屋のある、名前だと思いますが、これはこの彼女は、抗日整骨子女と、こういうふうな、言い方を言われております。いわゆる日程時代の英雄と崇められている人の子孫であるということなんですね。それでもって国務委員会に、外務次官、第一次官だったんですが、これはキム・ヨジョン氏の本当に片腕として対米関係を、やってたんですね。ところがこれが最近ジョンウン筋の方に、なんか情報を上げて、キム・ヨジョンの方に情報をかつて上げなかったことがあった。これが最近になってそれが分かったんですね。それに、ヨジョンの怒りはかなりひどかった。それで、さらに、チェ・ソンヒ氏はアメリカの、この前のバイデンの前のトランプ時代の、国務副長官とかと、内緒で対談してた。これを全部、ヨジョンにあげてない。これが分かったことによって、ヨジョン氏の怒りは大変なものになって、いわゆるこういう、話なんですね。
国家保安省のチョン・キョンネという人がいるんですが、これにヨジョン氏が命じて、チェ・ソンヒの身辺を調査しろということを、徹底しろということを指示したんですね。例えば、チェ・ソンヒの事務室、それから乗用車、自宅などの盗聴器をつけさせた。その結果、北朝鮮外国大学教授との、まあ、いわゆる向こうで言ってるんですが、セックススキャンダルが、事実が出てきた。これに対しては、このことに対しては、ヨジョン氏はかなりの潔癖な考えを持ってる人で、これでもうチェ・ソンヒを自分のあれから切ってしまったということで、これは、しかも、自宅には現金50万ドルが隠されていたということまで判明したんですね。それでもうヨジョン氏は信頼を裏切ってしまった。これはもう、政治には使えないということで、政治犯収容所に即送られたということの厳しい措置が取られた。でこれとともに、金正恩の側近だったイ・ビョンチョン、前の、軍の秘書、軍需工業部長ですね、これとリー・マンゴン、これは組織指導部長、それからテ・ジョンスン、これは軍事秘書、それからノー・グァンチョンという国務省、それからチェ・プイという、社会安全省、これが、この、まあ、いわゆる、このチェに下されたと同じような、不適切という、罪を着せて、それで噂によると金正恩氏をに突きつけたと、そういうことでじゃあお任せするという話になったという、話が出ております。もう平壌あたりではそういう話になってるんですね。それで平壌のそこで平壌の上層部から出た話だと、2020年4月に、金正恩は緊急心筋管手術を受けた。あと全ての業務を余剰に任した。こう我々はここでもう完全に死亡したという説を取ってるんですが、この上層部の中ではでももう今までめったになかった、全然なかった、この手術を受けた後すでに業務をやっていないと。それで妙高さんとか温さん、三氏の別荘で療養しているということをこの平壌の最高幹部たちはその言っているということを今回入手しました。で2020年5月と6月には中国との国境を全面的に封鎖したんですけども、心血管手術のために2度中国に訪問したという噂まで出てるんですね。これくらい金正恩は健康管理が必要な状態、集中健康管理が必要な状態に陥っているという、我々は死亡説を出しているんですが、この幹部連中はそういうところまで言っております。今回それはもう明らかな、名前を挙げれば挙げられるんですけども、ここであえて、この言った幹部たちの名前は伏せておきますけれども、それでこの連中も言ってるのは、時々テレビに映し出されてる金正恩はこれは明らかに偽物であるということを、この幹部たちははっきりと言っております。それでそれが本物かどうかっていうのはそれに従ってわからないわけですが、ヨジョンと、チェ・ヨウォンという書、この2人だけしか知らない話だということを最後にその幹部たちは言うんですね。だから結局もう不穏なもうであることは分かっているんですけども、国家的な、総裁が最初言われたようにその国家としては、公式に発表するまでは、そういうことはできないということなんでしょう。
それで、まあ、要するに金正恩の健康状態がで右往左往した1年半の間に、与正恩は、キム・与正恩氏はチェ・ヨンワン氏とを従えて自らの側近を党と軍部の主要職に送り込んで、彼らを通じて事実上北朝鮮を統治する体制を作り上げたということがはっきり、言えると思います。それで、要するにそれは、超要案の態度を見ても分かるんですが、まあ、先月の10月10日の、党創建76周年記念の時には国防展覧会があったんですが、その席に張永門最高首相は金正恩らしき人物よりも後に到着してるんですね。で、正恩らしき人物に挨拶もしないで着席した。そして正恩らしき人物の前でタバコを吸って、正恩と同じスタイルの服を着ている。で、独裁者の前であのような羽目を外した行為はもうこれまで全然なかったってみんなびっくりしたぐらいですが、この正恩が影武者であることを、チョ・ヨンウォンは、知っているからそういうことにだった、あるいはキム・ヨジョンの後ろ盾があるからだということまで言われているくらいなんですね。それで、まあ、今のその後の、会議、重要会議では用心深く話しても、今まではこと話にならない、捨ててしまえという声が出てたんだそうです。それは、将軍様がそういうふうなことを言ったということで、するともう答えようとした人は、将軍様申し訳ありません、私の考えが、あまりにも不十分でしたと、もうこれが、まあ、口癖のようにあった。ところが最近の会議では、こと話にならないようですが、この鋭い女性の声が飛んでくると。もっとも、首をすくめて、金正恩同志、私の考えが、足りませんでした。と、これを必ず言わなければいけないそうです。とにかく金正恩氏に今嫌われれば、すぐに、兄さんという金正恩氏に、あの人間は使いません。ということを一言言えばすぐ首が飛んでしまうというような雰囲気が、ピリピリした雰囲気があると。で、結局韓国をはじめとする他の国々、日本しかりですが、北朝鮮の核心情報に、接近できていないということまで言ってるんですね。北朝鮮が 見せるものばかりか取ってない、北朝鮮が作り出した情報だけを掴んで各国、世界は報道していると、こういうことまで、言っております。まあ、今回は北朝鮮の権力内部で起きている異常をお伝えしましたけれども、次からも、今後とも注目しながらご報告したいと思います。まあ、今までのその流れでやはりここでも何回か言ったように、金正恩は、まあ、死亡したと、うん、これはやっぱり手術をしたのは1月だろうと思う。はい、そうですね。はい、1月の手術の結果は、全く伏せられたわけです。はい、そうです。だから伏せられて、その生きてるか死んでるかの判断の時に、はい、生きてればですよ、はい、生きてれば金与正と、はい、チャン・ソンテクの女であった、はい、喜ぶ組の女房ね、はい、金与正の女房、おばさん、あ、金与正の女房、はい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 、必ずいかなるその表に出る会合には、はいはい、同伴してたでしょ。はいはいはい、イ・ソンウですね。イ・ソンウ、同伴してたのは2月から出てこないわけ。そうです。だから失敗して生きてるか、はい、失敗したけども、まあ、かろうじて治療してるか、はい、
まあ、ここの判断はね、はい、あの生きてれば、はい、治療してれば、病院のベッドにおれば、はい、必ず女房が顔が出るぞ、はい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 、女房の顔がピタッと表に出なくなったのは、キム・ヨンジョンの 100% 方針でやるからな、はいはいはい、あの女は出さないと、はいはいはい、生きてればやっぱり兄貴のジョンに、はいはい、まあ、一応まあ配慮して女房を出すと、うん、場面も あって当たり前、はい、だから私はあの女房が、まあ、未だに出たことはないと思うんですよ、はい、で一回出たようなことを言ってる人もおるけれども、はい、あれ遺伝の写真を使ったと、はいはいはい、あのどっかあの先祖参拝の時に、はいはいはい、同伴してたようなことを言ってる人おりますけども、はいはい、それはもう昔の茶人を利用したと思います、はいはい、だからその2月以後一切表面に出たことがないということからして、はいはい、この妻であるイーさんの、はい、その大手に出なくなる理由からして死んだと、はい、こう判断すべきだと思いますね。そうですね、だから幹部もわからないわけ、はいはいはい、だけどなんとなく幹部もおかしいという今日の話はそうなんですね。まあ、いや、気づき出したいこと、はいはい、まあ、もやもやとしてた人もいっぱいおるから、はい、やっと方針が出て人事が発表されるとなればですね、はい、やはりもう明らかにジョンは死亡したと、はいはい、こう見てるんじゃないですか、はい。